でいいかな。象形片文字のありがとうね。バイバイ。あら、パパに買ってくれりゃよかったね。よいしょ。そういいですね、感じだったよ。あれ、もう終わってた。なんか急いでそうで。あ、本当。バイバイ。
暦って何？暦ってカレンダーとかのことさ。それができたから60週後は週を7日にすることが考えられたが、メソポタミア文明だよね。だってエジプトじゃないの？そうそう、60進歩はメソポタミその方はエジプト証券にしたんですよ。ピラミッドだよね。多分ア。スタビ型文字はどっちだったかな。多分ピラミッドの文字もメソポは骨格。ソポタミア、正式名称は違うか。合ってる。買ってるよ。何が？いや、してることが。はい。洋室、用法、領域のどうしても暗くなっちゃうな。ねえ。もうから食べるよ。出てきて。お前とます聞いてた。あ、よで、
これが毎日実感しています。今までは違う道の手を使って、日本のページでやっていきました。トータルページスペシャルなっていた。オムレツ、焦げた卵。なんかつけてない。卵焼き5個。ただ中学校の時の家庭科でなんか日時の作り方をなんか通信がある。最初に作りたいというよりは、肉もステージするとして、完全になんか、それとか本来と、こういう、まあ、先ほどのマシュマロにしか。私は、行くようにプロジェクト作れないという認識が好きなんですけど、1年目の冬ぐらいから、約一通りの技術と調味料という技術を手に入れて、料理と味ができ